皆さんこんにちは。 DIY 自分で作ろうへようこそ。今日は電子レンジで作るりんごのカップケーキを紹介します。オーブンで加熱することなく電子レンジを使うだけでおやつにぴったりなりんごのカップケーキを簡単に作ることができます。材料は小さく切ったりんご1/2個分、レモン汁少々、ブラウンシュガー大さじ2、小麦粉大さじ5、砕いたヘーゼルナッツ大さじ1、ベーキングパウダー小さじ1/4、牛乳大さじ1から2、卵1個、シナモンパウダー少々、溶かしたバター 30g です。調理に必要な器具はレンジで使えるコップ、フォーク、電子レンジだけです。まずコップに卵とブラウンシュガーを入れてよく混ぜます。溶かしたバターを加えてよく混ぜます。小麦粉にベーキングパウダー小さじ1/4を加えてからコップに加えます。さらに牛乳を加えてよく混ぜます。最後にレモン汁少々、ヘーゼルナッツ、リンゴ、シナモンパウダー少々を加えて混ぜます。生地が完成しました。800ワットで1分30秒間電子レンジで加熱します。りんごのカップケーキが焼き上がりました。最後にパウダーシュガーを振りかければ完成です。バニラアイスやクリームをトッピングしてもいいでしょう。DIY 自分で作ろうを見てくれてありがとう。楽しんでもらえたら嬉しいです。他の動画にも興味があったらチャンネル登録してみてください。最新情報をアップしています。よかったら友達ともシェアしてみてね。では、またお会いしましょう。